で、あとまあデジタルの著作権管理についてはですね、まあこれデジタルライツマネジメントというデジタルの技術がいろいろとあります。まあ基本的にですね、オリジナルデータをなんか特殊な符号化方式によって記録してですね、特定のソフトウェアかハードでしか再生できないようにする方式です。で、日本ではですね、このデジタルライトマネージメントを回避するハードソフトウェアの流通は、ですか？DRM を回避して再生したりコピーしたりするハードとかソフトの流通は不正競争防止法の違反です。それからそういう技術的保護手段を回避するような複製はですね、私的複製ではやってはいけないよということになっています。で、アメリカではですね、そもそもそのソフトのリバースエンジニアリングそのものが違法というデジタルミレニアム著作権法というのが2000年に施行されています。で、その中でもですね、皆さんご存知 DVD はですね、CSS、コンテンツスクランブルシステムっていう、複製、抑止の技術がですね、採用されています。1996年に採用されてですね、使われ始めたんですが、実は1999年にですね、当時16歳だったノルウェーの少年、ハッカーですね、に解読されてしまいました。まあこれはちょっとあるですね、会社のソフトウェアプレイヤーがですね、この秘密の鍵をメモリー上に置いてて、まあそのデバガで起動したら見えちゃったみたいな、まぬけな話なんですけど、まあそうやって解読されて、まあこの後ですから、CSS を破るソフトは普通にいろんなところで手に入るんですが、日本ではですね、この著作権法が改正されまして、そういうソフトウェアを流通させる、例えば皆さんウェブページに公開しただけで、それは不正競争防止法違反。著作権じゃないですよ。不正競争防止法違反の罪に問われるということになりました。この2012年の著作権法改正はですね、いろいろあるんですけど、この技術的保護手段の回とかですね、いうことがいくつかありまして、ちょっと時間がないのでさらっといこう。今やってはいけないことどういう感じかというとですね、まず、著作物の無断複製であるかでイエスに該当するときに、それが私的複製かどうかですね。で、私的複製でイエスと。で、次はですね、分かれるのは映像音楽ですかです。映像音楽に該当して、かつですね、無断にアップロードされているもので、それを、なんて著作権侵害に違いないと知っていてダウンロードしたらですね、違法です。それまではですね、アップロードする、公開する、公衆送信権の侵害は違法だったんですが、違法に公開されているものをダウンロードする方は、お咎めなしだ。けど、2012年にですね、ダウンロードがですね、刑事罰化されました。知らずにやったら問題なんですけど、知っててやったら違法なので、これはくれぐれも注意してください。そうではなくてですね、まあ音楽以外だとしてもですね、このいわゆるデジタルライトマネージメントをですね、外したとかですね、あるいはまあ音楽でもですね、無駄にアップじゃなくて自分でこう DVD から撮ってきたということになると、これは技術的保護手段の回避の規制の対象になって違法です。ただし技術的保護手段回避の規制については今のところ刑事罰はありませんので犯罪ではありませんがやってはいけないということになります。で、あとそれに、まあそうか、そうですね。はい、で、あと今のですね、皆さんが使っているデジタルのビデオなんかダビング10って言ってですね、コピーが10回までですね。で、コピーのコピーは作れないというプロテクトがかかってますよということですね。あと、BCAS っていうですね、日本のデジタル放送で、まあ、その使われているカード方式についてはですね、これはサイバー犯罪のところでお話ししたと思いますけど、まあ、BCAS を改造してですね、データが見えるようになってしまったというのを、で捕まったよと。で、この時にご紹介しましたけど、BCAS カードを書き換えるプログラムをネットで提供した人はですね、不正競争防止法違反で、逮捕されています。まあ、このそういうプログラムを公開すること自体が、違法だということを注意してください。はい、この辺ね、はい。ちょっとここはスキップします。で、あと最後にですね、ウィニーっていうですね、P2P ソフトウェアが今から十
数年前に非常に流行りました。でウィニーの開発はですね、実は匿名で行われたんですけど、実際にやってたのはですね、東京大学の助手だった金子さんという人ですね。でこの開発者はですね、著作権侵害の幇助にあたるとして逮捕されました。で一審の京都地裁ではですね、有罪判決が出ました。開発者である金子被告はですね、著作権法違反ということでですね、罰金150万ということになりました。要するに被告人はですね、著作権侵害が行われることを予測していながらですね、ウィニーを公開したと。でもこれについてはですね、我々大学関係者を含めですね、大きな反発があって、要するに新しい技術をですね、そういう可能性をソフトとして実現したんだと。それをですね、著作権侵害に使われるかもしれないけども、っていうことで、幇助に当たるというのであればですね、例えば私なんかもですね、今のこの世の中のインターネットというものができることそのものをですね、やってきたわけなので、私も著作権侵害の幇助に当たるんですかねということになるわけですね。そういうことでですね、随分いろんな反論をして、最終的にですね、最高裁で無罪判決になりました。でもこの金子さん、これでですね、10年近く無駄にしましたし、残念なことにしてこの後ですね、亡くなられてしまったので、我が国としても非常に惜しい人材を失ってしまいましたということです。ただですね、一方で、この金子氏のやり方がですね、著作権侵害の幇助にあたる犯罪ではないにしてもですね、それが良かったのかということについては、賛否両論あるので、皆さん方もですね、今後、プログラムを開発したりしてですね、新しい技術を世の中に出していくときにはですね、当然ですね、いわゆる既得権益を持っている人たちからの抵抗がですね、例えば先ほどの裁判、民事訴訟だったり、こういう刑事だったりで出てくるということには、くれぐれもご注意くださいということになります。はい、講義の内容としてはここまでになりますが、何か質問ありますか？いいですか？